Python で行う機械学習のうち、初めの方に学ぶことが多いものの一つが回帰分析、リグレッションアナリシスですね。主に2つあります。線形回帰と非線形回帰のうち代表的なのがロジスティック回帰ですね。それでこの両方のコマンドはリニアリグレッションというのとロジスティックリグレッションというコマンドを使います。